ではこちらの銃のバッテリー交換の方法なんですけども、まず、セレクター、こちらですね、安全装置をかけていただきます。安全装置をかける。で、このボタンですね、この前のところについているボタンを押してあげれば抜けますので、中にバッテリーが仕込まれておりますね。で、バッテリーなんですけども、こちらの、ラベルが貼ってある方を下側にしてあげて、で、押し込んであげます。で、こちらを、クッと押し込んであげまして、で、逆側からボタンを押してあげると、これで装填完了となりますね。で、ファイヤーで、打てる状態となります。こちらがバッテリー方法の、バッテリー交換の方法となります。